はい、暗いよ。ちょっとしっかりね。え、16時ぐらい。そうです、16時ぐらいまで滑って、がっつり滑りまして、今18時前になりました、はい。一旦部屋に戻って、おのおの風呂に入り爆睡をして、今ご飯お食事の場所へ向かっております。やっぱ人間って疲れてると睡眠欲求ってすごいじゃんで寝るじゃん。起きたら今死ぬほどお腹が空いています。はい、睡眠欲求満たされたことで三大欲求のもう一つの食欲が出てきましてマジでお腹空いた。そうで、あ、すごい、はい、完璧やんで、もう筋肉痛きてます。もうね、寝たことで。そうです、太もも上がらなくて全然歩けない私まだ膝がガタガタしてガタガタして、明日怖すぎないこれ。私、ゆきさんがこんなになんか揺れてるのもちょっと、ね、見てる方気持ち悪くなるかもしれない、ごめんなさい、ね、限界っすね。お尻も痛い。ああ、もうね、全身痛いですよね。全身痛いっすね。でも明日きっと全身ね、はい、来てるんでしょう、筋肉痛が。そうですね。でもまずその前に筋肉痛と疲労を癒す、はい、お食事に行ってきたいと思います。ご飯です。お楽しみです。楽しみ。はい、というわけで、はい、ご飯を食べたいと思います。はい、見て見てこのご飯、美味しそう。ビールです。今日一日お疲れ様でした。乾杯。あ、しみますの。はい、ここから美味しいご飯を皆様にご紹介していきたいと思いますのでお楽しみに。あんきもの豆腐。めっちゃ本気もです。めっちゃ濃厚な。濃厚じゃなかったですか？え？濃厚じゃなかったですか？めっちゃ濃厚だった。すっごい美味しくて。ごぼうクリームです。はい。食レポ。ごぼうの味噌漬けとクリームチーズなんですけど。はい。味噌とクリームチーズ本当に合いますね。食べたいわ。あっさりしてます。食レポ。食レポとか本当下手なので美味しいです。こちらが甘大になります。いただきます。香ばしい。バターもか香りもしっかりで。美味しいです。なんていう、めっちゃ美味しい、めっちゃ美味しいんですけど出てこない、他に美味しい。どうぞ。首ですね。見てください、もうちょっとズームにできる。朝露、建造エステートさんの朝露でございます。白ワインをいただいております。美味しい。ナパのワインです。飲んだ後に口の中に残る香りがまた美味しくて、すごくフルーティーですね。ね、はつらつとした、そう、はつらつとした、メニューに書いてあったんですよ。はつらつとした難しい感じで、はつらつとしたって書いてあって、全員でこれはなんて読むんだっていうクイズ大会になってました。ワインと見てください、今先ほど別撮りで撮ったお野菜たちが今。どうですか？カブがしっかり甘くて、お塩といただきました。お塩でも全然美味しい。お野菜食レポできない。美味しそう。はい、では帰ってきました。何してんの？帰ってきましたね。帰ってきました。なんか飛んだ。
飛んだ。オープンしました。なんだろう、絡みがめんどくさい。めんどくさい。一緒に見ましょうよ。やだやだ。今日は一緒に見ましょうよ。本当に嫌。本当に嫌。いやさっきね、帰ってきてご飯食べる前に一回仮眠をね取ったんですよ。でその時にその私も一応携帯で目覚ましかけたんですけど、まあ、この人もね目覚ましかけたんですよ。で起きないんですよ、目覚ましで。でうるさくてイラッてしたよ私。本当に数メーターで行ける距離なんですけど、もうめんどくさいと思って、携帯ワン切りしてスヌーズ機能でもう一回こいつ起きろと思って一回。その後マネージャーさんから電話が来て、同じように目覚まし止めた、うるさいよっつって止めました、すいません起きます、すごい怒られて全く起きないっていう。本当に意識を飛ばしてふんって寝てました。今絶対白目になったので、今のはちょっとモザイクかけていやかけません、かけません。そんなに私睡眠浅くないと思ったけど、この人の目覚ましで大体起きてる気がする。怖い怖い怖い。どうする？YouTube 舐めてるんです。YouTube 舐めてるんだ。さんの話も聞いてます。史上初よ、うちのチャンネルで撮影中に寝るやつ。ちょうどいいな、高い。言うてそんなお酒飲んでないんですよ。そうなんですけど、やっぱ運動後で、いや運動してるしてる、同じぐらいしてる。不思議だな、不思議ですね。不思議だな。美味しかったです、ご飯。美味しかったね、ご飯。どうでした、今日一日。好き。だってめっちゃ楽しかった。10時から16時、まあ、15時ぐらい、だから5時間ぐらいがっつりやりましたけど、なんか思ったよりね、休めれるようになりましたね。ね、もうちょっとやりたい気持ちがね、やそうですよね、ある。私ゆきさんの顔見たんで、ね、そうなりました。なんでうちの顔見たら眠くなるの。安心して。あ、ゆきさん寝るな。バーンバーンバーンっつって、これ無駄な動きをして明日ここが痛くなる。そうで、明日ちょっと全員の筋肉のと会話していただきますけど、できたらもう一回滑りたいよね。ね、滑りたい。午前中めっちゃ滑りたい。滑って新幹線の時間まで東京に帰りたいなって思ってますが、問題はあまりにも全員運動してないんで、普段もう私はすでに筋肉痛が来てる。ちょ、筋肉痛が、筋肉痛が来てるんで、明日は全員が動けるのかっていう。どこまで今映ってるのか分かんないですけど、足がパンパンでございます。うぜえ、なんかパンパンでございます。もう多分絶対に、あ、やばい、酔っ払ってる。 YouTube で動画があった時に私こんなことしてたんですか。恥ずかしい、恥ずかしい。パンパンでございます。いつもやった方がいいですよ。いやですよ。せーの、パンパン。やらないですか。やってください。パンパンでございます。寿司三昧じゃないですか。まんまパクってんのよ。これダメなんですか。アウトなんで。これここでこうなる前に止められるやつです。そうですね、多分オールカットで。どうかここは使ってください。私の渾身の下手するとこの酔っ払ってるシーンがオールカットの可能性もある。ショック。あんま面白くねえなっつって、シラフの方が見たら、あんま面白くないなっていうので、カットの可能性は全然あります。お部屋紹介する？いや、できないです。もうちょっと、明日の朝やろ。そうですね、散らかっちゃってね、恥ずかしい、恥ずかしいって。じゃあ今日はしっかり睡眠をとって、はい、お風呂にしっかり入って温まった方がね、いいですね。しっかり睡眠とって、筋肉をいたわって、明日再チャレンジできるようにね、月ズワーってこういけるようになりたいね。はい、頑張りたいと思いますので。頑張りたいと思います。とりあえずこの人に寝かしたいと思います。はい、頑張ります。皆さんおやすみなさい。皆さんおやすみなさい。バイバイ。バイバイ。パンパン、足パンパンですよ。